こんにちは。美味しい引き出しの英子です。今日はチョコマーブル食パンを作ります。ある日、チョコをチーズおろしで削ってパンに入れてみたらどうだろうとひらめきました。早速お気に入りのねじねじ成形で試してみると、ご覧のように綺麗なマーブル模様ができました。しっとりふわふわの生地とたっぷりのチョコレート、美味しくて作るのも楽しいので、ぜひお好きなチョコで作ってみてください。では生地作りから始めましょう。材料紹介です。強力粉、砂糖、塩、ドライイースト、ぬるま湯、牛乳、無塩バターです。材料や分量などの詳細は概要欄をご参照ください。まず最初にイーストの予備発酵をします。40度くらいのぬるま湯の中に分量の 25g の中から砂糖を1つまみ、だいたい 1g です。これを入れて、そこにイーストを振り入れます。イーストをよく溶かして、このまま室温に10分から15分ぐらい置いて、ブクブクと泡が立ってくるまで放置します。ちなみに本日の室温は23度です。あったかい。次に粉類を合わせます。強力粉、残りの砂糖、塩を入れて空気を含ませるように混ぜておきます。10分ほど経ちました。イーストはこんな感じ、ブクブクに発酵しています。くるくるくると回転させながら生地を作るボウルにジャッと移します。30度から35度くらいに温めた牛乳、ここに先ほど合わせた粉類を半分くらい入れます。大体の量で大丈夫です。混ぜます。ガーッと混ぜて、このように粉が見えなくなって滑らかになったらこれで OK です。蓋をして10分室温に置いておきます。今日はポカポカと暖かいのでこのまま室温に置きますが、寒いなと感じるときは暖かいところに置いとくようにしてください。はい、10分経ちました。では柔らかくした無塩バターを加えます。無塩バターは室温に出しておくか、電子レンジで少しずつ加熱して、このくらい柔らかくしておきます。バターを軽くなじませます。完全に溶かす必要はないです。このくらいね、塊が残っていても大丈夫。ここに残りの粉を全部入れます。最初はぐるぐる、その後切るように混ぜます。全体に水分が回ったらハムスター混ぜいきます。容器を立てて、上から手で押さえて、ヘラの根元を持って向こう側から手前へ、向こう側から手前へ、ハムスターのおもちゃのように回転させながら混ぜていきます。この辺にこすりつけるようにするとあっという間に混ざります。この時水分が足りないようだったら、ぬるま湯を少しずつ足して水分を調整してください。ぬるま湯を少しずつぬるま湯を少しずつ足して水分調整をするようにしてください。1分ぐらい混ぜました。生地の状態はこんな感じです。ボウルの周りをきれいにします。下から上へ返すようにして生地の表面を整えます。だいたい20回ぐらい返します。蓋をして今度は30度から35度ぐらいの温かいところに20分置いておきます。私はいつものように熱いお湯の入ったカップと一緒にオーブンの庫内に入れておきたいと思います。はい、20分経ちました。では1回目のパンチを行います。オイルをちょろっと垂らします。生地の表面と容器になじませます。ひっくり返してポンポンして20回ほど折りたたみます。伸ばして切れそうになるまで伸ばしてから折りたたむ。伸ばしてできるだけ伸ばして折りたたむ。これを20回ぐらい繰り返します。20回ぐらい折りたたんだら生地の表面を張らせるように整えます。蓋をしてまた20分温かいところに置いておきます。はい、20分経ちました。では2回目のパンチを行います。
先ほどと同じようにひっくり返してポンポンして、今度は5、6回折りたたみます。2回目のパンチは伸びにくいので5、6回で OK です。表面を張らせるように整えたら、はい、このようにならします。蓋をして2倍くらいの大きさになるまで温かいところで一次発酵させます。このタッパーをお使いの方は生地が蓋につくくらいが目安です。ではチョコレートの準備をします。今日はこの2種類のチョコレートを使いますが、お好きなチョコレート何でも OK。 今日はこのチーズおろし器チーズグレーダーを使います。切り餅を使った黒ごまとチーズのミニ食パンの時に紹介しました。お餅の次はチョコをおろします。これね、なんとまだチーズをおろしたことがないんだけど、生姜やニンニクで重宝しております。私は先日右手に怪我をしてしまったので手袋していますが、手袋を一緒におろしてしまわないように十分に気をつけています。皆さんも手袋をお使いの際はご注意ください。こうね、スッスッスッと簡単におろせて粉々になってとっても気持ちがいいです。で、このくらいに残ったらそれは無理しておろさないでください。で、チーズグレーダーがない場合はもちろんナイフで削っても大丈夫。はい、次は板チョコです。板チョコはね、薄い部分があるでしょ。あれがね、チーズグレーダーでおろすのにとってもやりにくかったんですよ。なのでこちらは一気にフードプロセッサーを使ってガーッと削っていきたいと思います。私はチョコをおろしてみたかったのでチーズグレーダーを使いましたが、ナイフやグレーダーを使わないで全部フードプロセッサーで一気に細かくしてももちろん OK です。お好きな方法で楽しんでみてくださいね。はい、これでチョコレートの準備ができました。これね、ボウルで煽って混ぜようと思ったら床にチョコをぶちまけてしまいました。皆さん気をつけてください。はい、一次発酵が終了しました。40分ほどで蓋いっぱいになるまで発酵しています。では台の上に移します。両面に粉を振ってガスを抜きます。綿棒は中心から上へ、中心から下へ、こんな感じで伸ばしていきます。20センチ ×40 センチぐらいの大きさに広げます。半分ぐらいのところにざっくりと印をつけてチョコレートを散らします。3分の1ぐらいを残して広げます。そうしたら半分に折りたたみます。チョコレートが出てこないように端の部分をこのようにつまんで閉じます。はい、こっち側も20センチ ×30 センチぐらいになるまで綿棒で伸ばします。生地とチョコレートが一体化するようなイメージで伸ばしていくといいと思います。今30センチ ×20 センチぐらいに伸ばしました。そしたらまた半分のところにチョコレートをのせて広げていきます。はい、いい感じ。チョコレートたっぷり。半分に折りたたみます。で、また先ほどと同じようにこういうところをね、しっかりと閉じてチョコレートがはみ出ないようにしていきます。で、ちょっと粉を振って台の方にも粉を振りました。ちょっとチョコ出ちゃったらこうやってつまんで隠します。一斤型の幅18センチぐらいになるようにもう少し伸ばします。綿棒を軽く押し付けるようにしてチョコと生地をぴったりくっつける感じです。ではカットしていきます。ちょっと下書きしますね。まず真ん中、そしてここに2本、全部で5本カットします。ここはね 4、5センチぐらい残してそれで切っていきます。
こう切るときはスパッと切ります。でないとね、模様がぐちゃぐちゃになってしまうので、こうしてスパッと切ります。これは包丁が切りやすいと思います。で切れたらねじねじします。できるだけ多くねじねじしますね。グイッとやってねじねじ。こうやってなんか離れちゃってやりにくいんだけど、頑張ってねじっちゃってください。出てきちゃったチョコレートはこうチョコが少なめのところに置いとけば大丈夫。なんか可愛いんじゃない？いい感じですね。そしたら巻いていきましょう。くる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 と巻いていきます。お、チョコレート出てきちゃった。巻き終わりを下にして型に入れます。で少し押してあげます。はい、こんな感じ。最終発酵はオーブンの発酵機能を使います。35度で40分くらいから様子を見たいと思います。固く絞った濡れ布巾をかぶせて行ってきます。はい、40分経ったところで出してきました。オーブンは190度に予熱します。生地の状態はこんな感じ。このチョコレートが少ない部分が型からちょっとだけ出ていますね。この一番高いところが型から1センチぐらい出たところで焼いていこうと思います。はい、10分ほど経ちました。生地の状態を見てみると型から1センチぐらい出ましたので、これで OK です。艶出しのために牛乳を塗っています。チョコの部分は塗らないで生地の部分だけに塗ってみました。では180度で25分を目安に焼いていきます。はい、焼き上がりました。180度で25分焼きました。はい、綺麗に焼き上がりました。完成です。温かいうちに切ると綺麗なマーブル模様が出ないので、十分に冷ましてからカットします。で面倒でも1回ごとにブレッドナイフについたチョコを拭き取るのも綺麗に切るコツです。今回も最後までご視聴いただきありがとうございます。楽しんでいただけましたらチャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。